で家出て行けってなって、で僕ほんま荷物ポンパンパンに、とりあえず目につくもんいるもんだけ、次の日舞台やったしみたいな、で次の日がなんか漫才の賞レースやったんですよ。これは地獄ですよ、これは地獄ですよ、これはっきり言うもう6月から始めたんやったっけ、はい、で6月から始めて1週ね、1年以内に、まあ、俺らの目標でさ、はい、1年間で、まあ、5万人にはしましたいねみたいなことを初め言うとったやんな。で今なんぼぐらい3万、3万5千、ちょっと厳しないわったら、順調は順調なんですか。いや、もう厳しいんで、あの覚えてるかどうかは分からへんねんけど、お前らがあのあれですわ、前ね、占いの友達おる言ってなかった俺覚えてる。ああ、一回錦さんって言って、はいはい、誰の時にやったんやったっけ。淡路島で、せやな、電話で出てもうて、でいろいろし占ってもうたやんか。でまあちょっと伸び悩んでるみたいな感じでね、俺がね、まあちょっと会うことあったから言うたらね、あの男臭いんちゃうかと、どうしたらええねんみたいな、でなんかこうタロットみたいなのやらってさ、ならこう女の、俺は知らんけども女の人のカードが反対になってると、あ、うん、ならやっぱりこう一点がいるんちゃうかみたいな言われてんな、うん、ほんならどうしたらええってもう一回言うたら、これなんかそのマスコット的なもんでもええから置いときなさいみたいなこと言われて、でどうしようかなと思ったら、超有名なお菓子のおまけのおもちゃを作ってる会社の社長さんの友達やねん、でその人やと思って、でまあ、うちの奥さんが絵描きでしょ、でちょっと悪いけどと、絵描いてくれへんかと、マスコットので、プラスそれを人形にしてもらえませんかって言ったら、もう快くただで OK にしてくれて、でその人形が今日届きました。でこれを人形を置いとこうと思って、ただでやってます。 あまりにも可愛すぎて、しかも見てすごいやろ、すごいやろ、これこのちゃんと黒谷って書いた寸胴、ここでこう蓋開くようになってる、これ見て、これこう書いてくれて、こうやって、で名前は黒谷ニコちゃんにしました。例えばキーホルダー作るとか、その大変やんか、まず缶バッジとかもようあるけど、でもまあこれから言うても熱くなってくるし、一番はそれはやっぱあの一番作りやすいのは俺 T シャツやもんね。でね、俺実はその後輩にね、ラフ次元の空っていうやつがおんねんけど、そいつがまあ今長いことずっとね、T シャツをね製造してる会社にずっとアルバイトに行ってるってのは聞いとってん。でそいつにちょっと言うてやったらどうやろうと思って、まずで全然知らんとこ行くよりかは、つい何歩ぐらいでできるのかとか聞いて、でちょっと連絡してるからもうすぐ来ると思うから、ちょっとその空の方に聞いて、ちょっとこれのでそれもう言うてもプロや思うから、どんなステッカーで形がいいのか、せっかく作ったからこれ何とかしたいのよ。ただいつもやってるこのオープニングの黒谷だけじゃちょっとなんか味気ないやんか、でこれの方がちょっと面白いかなと、ちょっとほんならそれちょっともうすぐ来ると思うんで、はい、はい、さあということで、ラフ次元の空くんです、よろしくお願いします。お願いします。どうもラフ次元の空です。今芸歴何年になるのかな。14年15年目ですね、もう。そうそう、でこの世代の子って俺はほとんど知らんのよね。知らんねんけど、なんでほんならトラとなんでこうやってしてるかって言ったら、はい、これ偶然にね、本当に偶然の出会いっていうの、はい、僕は何ばか月の横に中央軒っていうちゃんぽんで有名なお店あるでしょ、はいはいはい、うん、あそこにね
僕一人で入って食べとったのちゃんぽんを、はい、ちゃんぽんは食べとったらあの竹内おるやろスーパーマーケット、はいはい、竹内がパッと入ってきてんの、はい、入ってきて「おお竹内」って言って「おはようございます」って向こうが言うて、はい、でまあ食べに来たって言うから、はい、ほんなまあせっかくやから一緒に食べようって言ってまあ食べとったの、はい、で空が入ってきてもう一緒だろもうまあ後輩やしラーメンぐらいやし食べようやちゃんぽん全部異様な荷物やったんですよあの空がなんかその何て言ったんやろ、ね、コントかなんかのなあるんかとそのコントのなんか稽古かなんかあってそのすごいコントしてんのかなと思って荷物すごいしで聞いたら「いや違って」と「なんか今もう3日ぐらい帰ってへんのです家に」ってな、まあ、あれでも初日です初日やったっけその前夜にあのちょっと家を追い出されまして結婚してんねんけど、はい、嫁ともう大喧嘩して前夜に、うん、あの僕は奥さんにあのちょっとスマホ全部見られまして、うん、でたまたま僕会ったことない女の子なんですけど、うん、そのなんか LINE をしてたんです友達みたいな子で、うん、でこう LINE がちょっと盛り上がってまいまして、うん、でなんかちょっとこうなんていうんですかハートついたスタンプみたいな送ってんなのあの送ってきたんで僕も送り返してそこで終わってたんですよ、うん、それをたまたま奥さんが見て、うん、何やってやって、うん、浮気してるやんかともうその文面で思い込んで、うん、もうブチギレられてでもうそのスマホをたまたま家にゴルフクラブあったんですけどバキバキに割られてでこれはね奥さんのね奥さん気強いなと思いましたけどこれ奥さんのちゃうんですよあの奥さんは今もう子供生まれて何ヶ月かやねんな。あ、でも今ね、子供生まれて、もう今2歳ぐらいなんですけど、結構大変な時で、大変な、その、なんかそんなんやったみたいで、はい、で、まあ、その気が立ってるところでそれやってんな。それがあって、でもうで、家出て行けってなって、で、僕ほんま荷物っぽんパンパンに、とりあえず目につくもん、いるもんだけ。次の日舞台やったしみたいな。で、次の日がなんか漫才の賞レースやったんですよ。これは地獄ですよ。これは地獄ですよ。これはっきり言うと。それで家飛び出して、もう、放り出されて大雨で夜中どうしていいか分からず で、うん、でどうしようと思ってもうでもどうしようもないし明日も賞レースやからと思って絶対行かなあかんしな絶対行かんとダメじゃないですかしかも相方にも迷惑かかるやんそんなもうブルーやったらあかんしだ、はい、でもうとりあえずちょっと仮眠ほんま30分ぐらいで仮眠取って、うん、で明け方もチェックアウトになってでそっからどうしようと思ってとりあえず NGK にもう荷物だけ置きに行こうと思ってさっきどこも行くとこないからで何も食べてないと思って夜から、うん、であ中央圏ギリお金いける中央圏お前結構高いよいやあのほんま単品やったらいけるかなみたいな感じやってでも空いてるとこが少なくてあそうやなあの時そうやったねでとりあえず中央圏入ろうと思って入ったら竹内さんと黒田さんがいてで俺その時なちょうどなうちのね奥さんがね実家かなんかに偶然なんか帰っとったんや何時か帰らなきゃ用事あって、はい、おれへんかってん、はい、で「お前今日賞レースや」って「どないすんの?」って言って「でも出なあかんしそんなもんで鍵連絡まず使えへんやんか、はいはいはい、携帯ぐちゃぐちゃやし、はい、でもとはいえ絶対出なあかんやん、はい、出なあかんでどこ泊まんのって金ない言うのその夜泊まっていいぞって言ってくれてとりあえず賞レースだけ頑張ってこいって言ってそうやねんなでもう賞レース行って挑んで、奇跡的に優勝できて優勝してる優勝してるそれで俺、長野勝利でもその時も全然もうなんか嬉しないというかもうな、もう家がなんとかならんとって思って逆に気抜いたからよかったかもわかんないですあ肩に力入らんから変な話なほんま抽象ってなあかんねんけど、はい、あんまり力んでやるよりかはもう客も学校に言うたらそのなんか気抜けたか分かったかもしれない、はいはい今まで中田君を受けたよと思うないやもうなんか全然緊張もせずでも優勝で呼ばれた時もなんか4秒ぐらい僕なんかぼっとしてるというかなんかあっみたいなあっ優勝してなんかもっと やったとかやったらよかったんですけどなんかぼっとしててでそれで夜に、うん、あのちょっとご飯連れていただいて、はいはいはい、家も泊めていただいてってやねんなよかったよかったいう話になって、はい、でもとりあえずもうその嫁はんの仲直りせえと、はい、もうそんなな俺もあの人間誰しもそうやけど一泊二泊は笑ってるし情も出るけど一週間になると殺意に変わるよ確かに
まあね、まあ俺なんかも偉そうに言わねえんけど、はい、もうとりあえずもう俺にめちゃ怒られたと言えと。で、うん、なんかアリアン先輩にめちゃ怒られたみたいな、なんかもうちょっと過去もつくし、はい、で実際何もやってたら別だけど、もうやってなかったら、まあ、誤解だ誤解でええと言うので、はい、で最終的に許してもいやでもほんますごいありがたい話もいっぱい聞かせていただいて、でほんまちゃんとお前もしっかりせえよって言われて、で最後あの奥さんにちょっとお手紙をね、一筆書いていただきまして、で帰その帰ってもう優勝賞金とあの賞状全部渡して、すごい、まあなんとか土下座して、本当あの本当すいませんでしたって言って、で一応黒田さんにもお世話になって、ちょっと実は手紙預かっててって渡して、で奥さんが手紙最後開けたら、その黒田さん達筆すぎてあの読めへんかったって言ってたんですよ。なんて書いてんのって分からへん、そんなことで落ち着かんねん。いやでもね、もう奥さんの方からなんかまた後日こいつになんか俺にって言ってワインと手紙とこれやったら、しっかりしてる奥さんなんよ。まあちょっとこいつらぐらいの年なね、ふわふわするから、まあ俺でもそうやったし、まあそれはもうしゃあないからね。でその中でつながって、でまあそういった優勝もしてきて、まあ今やちょっとね、まあ現役も15年やってるから若手って言ってももう若手じゃないし、でそろそろこれ力入れなあかんなってやってんねんけど、やっぱりこのコロナ禍の中で、まあ、あのアルバイトねせなあかん時もあんねんって、子供おるし、ほんで T シャツやってるのは聞いとったんや、はいはいはい、ずっと、はい、あそうなんやと。で T シャツデザインとかもこいつなんか自分の今もこれ今自分であのデザインしたやつなんですけど、このプリントこれしてるやつとかね、これ袖に入ってるんですけど、やってみて、はい、俺これ人形作ってもうてんけど、これなんすかこれ、こんなんありますか、黒田に黒田にニコちゃんっていう人形作ってもうてんけど、はいはい、これ T シャツにしたらどうやろう。いや落ちてるやん。いや、そのこれですか。これをここにプリント板入れるんですか。ここ大きいのがええのか、ワンポイントがええのか。え、多分売れないですね。嘘やろ、お前。これ嘘やろ。ちょこれ、ね、え、これですか。このデザインですか。このデザイン売れへんの。いや、なんか目なんか目が怖ないですか。でこれ俺を持ち主してる顔なんか包丁みたいな目ですよ。これ顔だけでもええねんけどね。あでもほんまですね、顔だけとかの方がインパクトある、ワンポイントで、で黒田にてこの字で、これとこのこの、あこのこの字で、この字かこれでで入ってるみたいな、ワンポイントの方が、いやワンポイントでもええねんで、うん、だからプロに任せると俺ら無理やから、はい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 、じゃその場合何パターンか作った方がいいのか。で、T シャツってどうやってお金を決めていくの。色数になりますね。あの僕が今働かせて持ってるところやったら、これやったら顔だけやったら黒、白、白で肌色3色。でも目が、うん、目で白使ってるんで、うん、だからあ4位か、4位や、ほんまや、4色になるんですよね。肌色いって、うん、白をここに塗ってから4なんねや、黒で4、まあ3ギリ3でもいけるんですけど、多分4色ぐらい、この ちなみになほんならこれやったらさ、これだけのやつこれあるやんか、これ、はいはい、なこれやったら黒だにって書いてるのが黒で、でこれは肌色やんか、はい、2色やんか、2色できますね。これでちなみにいくらぐらいになりそうな T シャツ2色やったら売り値やで、あの作り値言うなよ、作りに言うてもらうと俺らが売られへんくなってるなあなあ、あでも俺はむちゃくちゃ恥ずかしいな。でも販売する値段は、うん、一緒なの、何色使っても、何色使っても大丈夫です。それはまた難しいな。ほんなら、ね、まあまあほんならこれで言わして、よっぽど色数が増えたりとか特殊なちょっと発泡プリントとかちょこってなったりとかやったら別やけど、やったらちょっと値段変わってくるんですけども、ある程度3色とか2色1色ぐらいは大体売るやつは一緒、値段は一緒ですね。でも作る側は値段ちゃうんやろ、作る側はちょっと、ね、それを聞きたいの。それで、はい、例えばこの YouTube 見てて、見させてもらいます、これがいいんちゃうと。だから俺はプロじゃないから分かれへんのね。馬もあるよ、まあ、この馬になると嫁はんがこれで、ね、でもマージン持っていくパターンだけど、だから これでも腕ねえねんけど、でもこの黒谷という、うん、字が入ってる方が僕はいいと、なんかグッズ感もあるし、あそうですか、いいかなっていう気はしますね。いるわね、いるわね、だこのなんか文字ロゴというかね、黒谷というのをなんかいろんな書き方で書いてみるとか、あそう
とかこのお鍋みたいにしてそれこそこのお鍋の蓋がこうパカッてなったこのロゴだけとか、例えば、はい、そんな俺全くセンスないから全くわからんわみたいなとかこの本場例えばこれをあえてここから湯気出てるとかとかの、あ みたいなでもいいと思います。なんかその面白いね、はい、このバージョンとお鍋バージョンとか、うん、2パターンぐらい作るとか、あいいね、ますかね。文字だけどっちも入れてね、文字は入れた方がいいような、顔の方もちゃんとどっかに黒谷って分かるように、はい、ここなのか、はい、みたいな。俺らは結局ね、その儲けようっていうよりかは、はい、まあ、一応まあそうやって やってくれないと、まあグッズできたら楽しいなっていうのが一番あるけど、はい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 、とはいえやで、そのただで配るわけにいけへんから、はいはいはい、で金は絶対必要やん、はい、でその時にとはいえ、もう一個とはいえやけど、あのこの天満のおばきゅうは、はい、で空が二人がいるから、はい、天満のおばきゅうはなんでその T シャツが好きかって、はい、ヘインズだったっけ、プロクラブなんか知らんけど、はい、それ何でかって首が伸びへんねんて、うん、一番あんのがね、はい、僕らの勝手なイメージですよ、はい、その T シャツ工程なんかどっかのツアーのやつこうだけど、はい、昔ようあったんよ、あります、もう一回洗ったらすっごい伸びるやん、うん、はい、それはちょっと俺らクレーム来られても困るしっていうのがあって、あそれは大丈夫です、あのそのお世話になってるとこで作ってる T シャツはしっかりしてる、の生地はほんまにあのめちゃくちゃいいやつでしてるんで、やればほんなまた値段上がっちゃうんじゃないですか。いやでもあのそれでもそこまでコストかかるんです、あのしっかりしたやつでも、あのイベントのフェスとかあるじゃないですか、うん、大量に作る、うんうん、あれってもうだいぶグレードの低い生地で、いやそうやね、そのイメージがあんねん、はい、だからそうなるとおいらは別にその人気者でも何でもないからさ、別に買ってくれてありがとうというぐらいのレベルやねんけどもね、でその場合ほんだら、まあ、この顔のやつと、まあまあ、今後詰めていって、はいはいはい、そ空とな、はい、値段をちょっと教えてほしい、どれぐらいで売れるというのが平均で、あ難しいところですねこれ。でもお前が売ってる T シャツ何本で売ってるの？僕のやつで3000、ちょっと高いよ。いやでもあの送料とかがやっぱあのね、そうか、そうなんですよ、これ結構店頭販売やったらせやな大丈夫なんですけど、送料とかがかかってくるんで、そこを負担しちゃうと結局北海道とか沖縄とかしてたらもう大赤字になっちゃう。なるほど、だから送料多分一律とかにして、うん、まあ、3500円とか ぐらい、まあそうやわな、まあ、そっからのそんなもんやと思います。あそう、あの T シャツ買えへんからさ、はい、あそうのなんかまあいろいろ大量に作ればとか、その色数の問題とかで結構コスト安くしたりとかは微調整できると思う。量によってやれるやんか、やっぱり量が増えれば増えるほど安くなるってことじゃないの？でもそこがね結構うまいことやってくれます、僕の知り合いの人は。あの何枚からやねん、それをさっき聞いとこう。そこはもう要相談で、全然例えば、100枚200枚とか、500枚ぐらいからドンっていくとか パターンもありますし。何枚売れぐらい売れんだろうな。でこれ登録者数でも 5万人ぐらい、5万いないよ、3万5千人や今。3万5千人や、100枚はいけるんじゃない？100枚はいけるんじゃない？とりあえずだと僕は柄をそんな大きくしない方がいいと思うんですよ、うん、あの大きすぎたらグッズってなんかみんななんかあんま売れないというなんかあるらしいんですよ。ワンポイント、ワンポイントとかちょっと小ぶりなデザインが、ね、今結構トレンドで背中とか、こういう感じですよね、はい、こういう感じ、こことかこことか、ちょこっと、はい、こことかもありますね、はいはい、首の裏、黒谷って書いてんの、はい、首の裏アホみたいやけどね、ハゲタオさんかぶってたら大きい笑ってばよ、ここに黒谷って書いてお前ハゲタオさんが座ってたら大笑いやでお前背中にまあさ、ほんならちょっと空にその辺任して何パターンかやってもうて、はいはい、ほんで案を出してそれでやろうか。そうですね、どれぐらいできるんですか。ほんででもまあな早くはできる、1ヶ月かからないと思います。2、3発注してから。そうですね、ほんなら春にはできてる。あ、春には全然いけますよ。4月には余裕。いけます、いけます。4月やな。ちょうどまあ T シャツ売るのにもちょっと3月早いし。あ、いいです、いいです。4月ね。あったかな。ほんなら、あの、皆さん見ていただいた方々、あの、すいませんが、あの、4月頃に何とか形にして、販売できたらいいなと思ってますので、ぜひともよろしくお願いします。でも、あれですよ、黒田さんが着るのが大事ですよ。着る着る。絶対、あの、結構着て、プライベートとかでも着てると結構いいっていう。めちゃくちゃ恥ずかしい。
ちゃくちゃ恥ずかしいけどな。自分の名字ですよ。一番恥ずかしい。黒谷って書いてる。めちゃくちゃ恥ずかしいよ。いやほなそらせっかくなんでちょっと俺もはずの頃もやけど 手、はい、あの手作りの、はい、あれを作ったんですわ、オイスターソース。オイスターソース、カレーじゃないですか。なんでやねん、牡蠣のオイスターソース。牡蠣から作ってん。オイスターソース、はい、はい、全然とろみないですか。とろみはないけど、もしかしてこれ攪拌したら出るんかもしれん。オイスターソースでいろんなこと考えてんけども、はい、まあ、初めて作ったしオイスターソースの味見もしてないから、はい、一番わかりやすいのが野菜炒めやねんけども、ちょっと野菜炒めたら腹減ったから、はい、あれにしようと。焼きそば、はいはいはい、中華風の焼きそばで大体オイスターソースやね、はい、ちょっとそれでやってみます。うまそう。これごま油、ごま油にまず油、これ豚肉きます。ここにまあ塩コショウに、余計な味したら意味ないからな。うわいい匂い。もう焼きそばにオイスターソース混ぜるだけで一回やってみようと思うよ。まあ、とりあえずちょっと麺が野菜をちょっと混ぜて、ええ感じなあ、うまいね。こんな美味しそうなことあんねんな。いいですか。うわぁ、もうめちゃくちゃカレーですよ、見た目。カレーみたいな。どんな味か全く見当もつけへんねん、俺。オイスターソースって牡蠣から作るやつですね。今をだから広島やから牡蠣を使って、広島の牡蠣使って、で牡蠣でもうちょっと入れようやって。でも、ええ匂いがしてるよ。いや、めっちゃええ匂いしますよ、うん、うまそう。よし、これでいこうか。はい、いけそうな。一回、さっき食べてみよう。ではでは、初めての手作りオイスターソース、いただきます。いただきます。あ、でもココアって、うまい、うまいね、うん、おいしい。あ、うん、うまいやん、うん、おいしい。えらいもんやな。すごい、牡蠣のこの香りすごいですね、うん、臭みもないもんな。はい、全然ない。うまっ。あと何にしたらうまいやろ。うん、うまい、うん、美味しい。めっちゃうまい。なんかチャーハンとかにしても合いそう。いや、ね、なんか、うん、うまっ。なんかね、もしかしたらですけどハンバーグのソースにしても美味しいかも。うん、肉とも普通に合いますわ、ね、で、これ結局熟成されると思うから、今これ作って朝、昼から作り出して今ちょうど3時間ぐらい、はい、あと一晩寝かしたらもっと濃く出ると思う。で、例えばもうちょっとあれ欲しいなとかいう人は醤油をもう少し入れてもいいし、後で入れても大丈夫。これ醤油足してもいいし塩足してもいいし、とりあえず寝かすっていうのが大事かもしれないんで。で、できんのかと思ったけど、牡蠣をあのバーってミキサーさえあったら
30分40分寝さして簡単やもんな、はい、醤油とさ、ほんでパッとやって寝かして、なぜ寝かすだけがしんどいから、ただ言うときますのけども、あのやっぱりあの早めに食べると、4日間で食べるから、やっぱりこの1日寝かしてあとの3日間で美味しく食べると、安くできます、すごく。なぜか言うとら、あの牡蠣が前も言いましたけどね、400円ぐらいだから、うん、ぜひとも、ちょっとお前もそら嫁はんの機嫌もようなるで。そうですね、ちょっとオイスターしよう。そうそう、俺もあのできるんでって言うて言うだって、ね、何昔の俺とはちゃうぞって言って旦那としてね、オイスターソースぐらいできんとあんたいつスターなんのとか言われた俺できっていうのがこれはレゲエですと、でこれはなんかなんて言ったらいいの、なんかラップですとか、なんかもう一つよう分かってないんですよ。絶対生まないでこれ。美味しいのでいい。見てこれ、泥みたいなってる。大丈夫？な、なんやねんこれ。これなんや。あとで塩コショウで味を調節してくださいって書いてある。どんだけ塩コショウ痛いよねお前。ずっと塩コショウ痛いろうじゃないお前。黒田にチャンネル登録よろしくお願いします。うんこちゃんのこともよろしくお願いします。